いいお湯でしたね。タスクたちがフットサル帰りに寄ってる話を聞いてたので、ちょっと羨ましかったんです。たまにはこういうのもいいですね。よかったらまた一緒に行きましょう。改めまして、月岡紬役の田丸敦史です。いや、いいボイス聞いた後のそれ。はい、イカレガミスギ役の広瀬大輔です。今週最初のジングルは月岡紬で、監督ネームハプニング吉田さんからいただいたシチュエーション、満開寮のお風呂が壊れて監督と一緒に銭湯に行った帰り道の紬くんというリクエストに答えたセリフでしたと。よう考える、こんなジングル。いや、これさ、ちょっとさ、なんかいいお湯でしたねってこう、ま、当然分かれてると思うのよ。なのになんかこう、一緒になったかのようなことをちょっとこう思わせるこの書き方よ。そこなんです、ね、本当に殺傷能力が高い。高いよね。いや、本当にぶっ刺さった。いいの考えるよな。そうなんですよ。しかもだってこのシチュエーションで考えて刺さると思わなくないですか。そうだよね。たとえ頭をよぎったとしても。いや、しかもこの二人で旅行に行ったとかもじゃもちろんなくて、うん、お風呂が壊れてしまったから、うんっていう、この自然な持ってき方ね。うん、いや、いいと思います。はい。これ二人で行ったのかな。ちょっとそこも気になるな。いや、二人。ああ、好き。